時ちょうど定刻の発車でございます。車掌は JR 西日本の藤里大橋です。終点大阪までご案内いたします。ご用説はお気軽にお申し付けください。しかも深夜時間帯に入りますので、すぐにお休みのお客様もいらっしゃいますので、本当にのご案内はお休みの妨げとなりますので、この放送をもちまして、特殊のロイを除きまして、明日の朝、多く到着前、6時頃まで放送によるご案内は控えさせていただきます。車内のご案内いたします。列車は前から1号車、2号車の順で、一番後ろが8号車です。1号車は2段式の延伸電車です。2号車から8号車まで2段式の延伸電車です。電車両は寝台車でございます。お手持ちの機材券をお立ちカメラでご乗車お願いします。ただいま車掌が乗車券、寝台券の拝見でお伺いいたしております。ご協力お願いいたします。またこの列車には車内販売、自動販売機、電話帳設備はございませんが、力強いご了承お願いします。携帯電話ご使用の際は、お休みのお客様にご迷惑とならないよう、デッキまたは対面所でお願いをいたします。受信の際は、あらかじめマナーモードに切り替えていただきますようご協力お願いいたします。お手洗い洗面所は各車両とも前より指定番号1番、2番よりでございます。通るものよりは各車両とも指定より出入り台デッキにご出版式の通るものよりがございます。レア車内で気持ちの良い旅行をしていただくため、車内でできました工夫の類は、工夫の上に乗っていただきますようご協力お願いいたします。これでは、各自動のお響き動画発生いたします。現金機能にお方にはご注意をお願いいたします。また、お降りの際は、現金機能には必ず身につけてお休みいただきますようお願いをいたします。止まりませんと到着時刻をご案内いたします。次は品川です。